冷蔵庫の野菜、紙で包むと長持ちする理由。野菜は乾燥や加湿に弱く、放置するとすぐに傷みます。キッチンペーパーや新聞紙で包むことで水分を程よく吸収保持し、鮮度を長く保てます。特に葉物野菜やきゅうり、ナスなどに効果的、エコで簡単、食材ロスも減らせる保存テクです。この動画が面白かったらぜひ高評価とチャンネル登録をお願いします。次の雑学もお楽しみに。